いざという時に役に立つ防災の知恵。災害が起きた時の避難所生活で長時間床に座り続けるのは体に負担。そんな時のために段ボールを使った椅子の作り方をご紹介します。まず長辺の蓋を切り落とします。次にその長辺の真ん中を内側に折り曲げ紐で縛ります。最後に短辺の蓋を折り曲げて閉じ、ガムテープで留めたら完成です。体重70キロの人が座っても潰れません。段ボールは救援物資の運搬用に使われるので、避難所で手に入りやすく、作り方を覚えておくと便利です。